さ。何？まるで意味がわからんぞ。与那勇気です。こんにちは。まあいちいちね字幕入れんのめんどくさいんで、また声で感想言っていきたいと思います。まあそうですね。まあ天心と与那覇選手のその試合予想をね、ちょっと言っていくんですけど、まあそうですね、ぶっちゃけまあカウンターを合わせられるんじゃないですかね。やっぱ天心選手ね、カウンターが上手い選手なので、しかもスピードと目もいいし、反射神経も抜群にすごいんで、そうですね、まあ、与那覇選手が、大振りの左フック、まあ、飛び込んでの左フックね、例えば、仕掛けたとするじゃないですか。その時に、多分その左、与那覇選手のその左フックが、天心選手に当たる前に、右カウンターが先に当たるんじゃないかなっていうのが自分の予想ですね。まあでも、まあでもこの分析した与那覇選手の試合って1年前の試合なんで、まあ今はどういうファイトスタイルになってるかはちょっとわからないですけど、まあでもこれで、まあ今とこの試合の時と全然変わってなかったら、多分天心選手の右カウンターに合わせられて終わりじゃないですかね、やっぱり。っていうのが自分の予想ですね。あと、
あのヨラー選手、ディフェンスは上手い方ではあるんですけど、やっぱりね、もっとね、ジャブ打った方がいいなっていうのが思いましたね。まあ、ちょっと例で話すんですけど、赤尾選手とカシメロの試合あったじゃないですか。あれって、赤尾選手ね、全然ジャブ打たなかったじゃないですか。そのせいで、もうカシメロ選手バンバン前に出て、大振りで振ってきたじゃないですか。まあ、赤尾選手もディフェンスは上手い方ではあるんですけど、でも全部避けきれてないじゃないですか。もうクリーンヒットとかね、テンプに当たってね、大ダメージ受けてたじゃないですか。それで後頭部とかも当たったりとかしてたんですよ。やっぱそれって本当にジャブ打たないせいでそういうこともあるんで、もっとジャブ打った方がいいなっていうのを、はい、ヨナハ選手、もっとジャブ打った方がいいなっていうのを思いましたね。まあ、ヨナハ選手と天心選手の、まあ、見どころとしては、まあ、ヨナハ選手のよそ見使いの青木勝選手の初めの一歩の青木勝みたいに、よそ見使いをね、ちょっと見たいっすね。天心選手、それはどう対応するのかもすごい見どころですね。ちょっと面白いっすね。なんか、面白い試合になると思いますね。本当に。こんなところですかね。まあ、ヨナハ選手ね、本当に、まあでもコンビネーションはね、普通に3つ4つのコンビネーションもあるから、全然いいと思いますね。いいところですかね。はい。皆さんのね、意見もぜひ聞きたいので、コメントもよろしくお願いします。ということで、ご視聴ありがとうございました。